아, 거기가 뭐 배터리.
った時は下の首からが見たくて人生はあなたのものだから楽しんでほしい。小さな幸せを見つけられる人が大きな人生を楽しめる。人と比べるより自分の歩幅で進むことが喜びになる。挑戦は結果よりも行動したその心そのものに価値がある。大切な人との笑顔の時間が人生を一番豊かにする。未来を心配するより今日の一瞬を味わうことが楽しみを育てる。義務よりも好奇心を選ぶと人生は遊び場になる。心と体を整えることが楽しむ力を育てる。笑顔は人生を彩る最高の贈り物。楽しみは待つものではなく見つけに行くもの。日常を味わえる人ほど人生を深く楽しめる。あなたらしく今日が明日が幸せでありますように。